バリバスフィールドジェスターの阿部博一です。よろしくお願いします。私は中禅寺湖をメインに、釣りをしてるんですけど、マックスパワー PE の、S スペックっていうのを、毛利さんに、我が物言って作らせてもらいました。ルアーを浮かせるように浮くような設計をまず制作段階でしたんですよ。だけどそれでももっと浮かせた方のがより釣れることは分かってたんですよね。だけど当時使ってたその PE ラインっていうのが浮力が正直あんまりなかったんです。でその浮力をもっとだから強くして、なおかつ案であるディンプルの中に水が入らないような設計をお願いして、でまあ何種類かサンプル作っていただいて、で作りました。でもやっぱりね、最初はやっぱりちょっと浮力が足んなくって、何回も我がまま言って作り直していただいて、まあそれで、まあ、いいものができるようになりました。まずは、浮力の後に、今度は感度と視認性、耐久性、この4点を重点的に、より高い水準で持続できるように作っていただきました。で、まあ、浮力っていうのも、普通の PE ラインでも浮力はあるんですけど、それ以上な浮力を求めて、なんかいろいろ入れてもらったり、なんかね、編んでもらったり、いろいろやって作ってもらいました。で強度に関しては、強度耐久性に関してはもう出来上がった市販ラインをもう一度やっぱ確かめたくって、レイクトラウトの本場のカナダに持ち込んで、で4日間で140本と150本ぐらい1本のラインと1本のリーダーで釣って帰ってきました。で森さんにそのラインを渡して、で強度をまた試したら 80% ぐらい残りました。もうそれで僕は確信しました。まあこれ絶対に強度は最強だなと。はい。であとは視認性っていうのが、ラインが1メーターでシャンパンゴールドとホワイト、シャンパンゴールドホワイトっていう風になることによって、自分でどのくらい巻いてきたか、1メーター巻いてくるにどのくらいかかるかとか、例えばラインが、ここ見てもらうと分かる通り、例えばこっち側で釣ってる時に反対側の山側、景色が緑とか白とか茶色とか、その時に同じ色だと同化しちゃうんですけど、それが同化しないように1メーターで刻んでもらうことによって、自分のラインがある位置が分かるようになりました。で、まあ、あとは感度っていうのが、ラインが水の中で水を切ってくれる、滑ってくれる、そういうふうな、ニュアンスで、一応作ってもらいました。そうすることによって、当たりがある時ってラインがこういうふうに魚の方向、手前の方向にこうやって動く、その時に当たりが分かるんですけど、その動くのが今までのラインよりかは動きが速くなって感度が上がりました。一応その4点を、重点的により高い水準でいけるように作ってもらいました。まず一番最初に根がかりが少なくなりました。根がかりが少なくなったっていうのは、ルアー自身で浮いてくれるような設計プラスラインの浮力でルアーが浮いてくれる、ルアーが浮いてくれることによって、より魚との接点、要は魚が食いやすいレンジまでルアーを上げることが簡単になりました。そうすることによって、別にずっとボトムを意識した釣りをしなくても、ある程度ルアーを浮かせて、ね、魚に追わせて食わせれば、あんまりそこを意識した釣りをしなくても、いいし、なおかつルアーの弾道っていうのが、ラインが沈んじゃってくると、ルアーの動きがこういう動きになってくるんですけど、ラインが浮いてくれるということは縦の動きなんですよ。そうするとルアーがどんどん浮いてくれることによって、手前のルアーブレイクを回避できたりするので、まあ根掛かりがまず少なくなった。
あとはさっき言った強度ですよね。耐久性、耐久性がね向上したことによって、例えばリーダーと接続してあるところも本来だったら毎回毎回交換しなくちゃいけないところを、例えば1回おきぐらいにするぐらいで済んじゃえば、一番いい時間、いい時、いいタイミングでルアーが投げられれば、より魚に近づけること、釣れることかなり多くなると思うんで、だけど僕にとってはかなり有利な釣りが展開できるようになりました、はい、バリバススーパートラウトアドバンスマックスパワー PE S スペック、よろしくお願いします。